始まりました。教えてなりコーチのコーナーです。よろしくお願いします。お願いします。エグザリバー。はい。前回の教えてなりコーチのコーナーで、ちょっと、最後の方にお話ししていました。今回はですね、視聴者さんからの質問に対して、なりコーチが答えていくコーナーとなっております。よろしくお願いします。お願いします。では早速、行ってみましょう。質問。背泳ぎのスタートで、下半身が上半身を待てずに蹴ってしまいます。まあ、壁を蹴ってしまいますということですね。で、これについて、まあ、どうにかしていきたいということで、質問いただいたので、これについてね、答えを教えていただきたいなと思います。下半身が上半身を待てずに蹴ってしまう。よくあるやつですけど、これに対して、ちょっと、なりコーチ、まあ、一言でですね、原因をまずは教えていただきたいなと思います。はい。一言で言うと、股関節が使えてません。関節が使えてない。あり股がと関うござい節まが、す。はい、使えてないです。じゃあ、それをちょっと深掘りしていきたいと思います。多分ね、下半身が上半身を持てずに蹴ってしまうっていうのは、上半身をね、本当は、こう倒した状態まで持っていって蹴りたいっていう、この視聴者さんの質問っていうか、があったと思うんですけど、まあね、あるあるですよね。この上半身を倒さず、上半身を待たせずに、下半身が蹴ってしまうっていうの。ありがち。先に足がこうズドってこう、せっかくバックストレロークレッジがあるのに、レッジよりも下の位置になってしまうっていうのが結構ありがちかな。多分これは、なんかね、多分水泳を本当にちゃんとやってる人じゃないと全然イメージつかない、言葉だけじゃなかなかイメージしづらいやつだと。この方は、小西杏奈、オリンピック出場した中京の後輩ですけど、スタートを真似してみたけど、うまくいかなかったということで、結構真剣に悩んでいる方なんだなと思います。ちゃんとトップ選手の動きも研究した上でやってみたんですけどっていう話やもんね。僕、同じバックで、まあ一緒に練習はそんなしてなかったけど、まあアンナのスタートを見てて、まああれはちょっと特殊というか、まあアンナもさ、身体能力がすごい高いやん。めっちゃマッチョやし。なんか、あのボディバランスがあって初めてあの姿勢で飛べるのかなっていうイメージはありますね。いや、実はね、俺高校の頃にあんなジェットを試合でやったことがあるん。U 字ジェット。だから U 字ジェットしてる。俺オリジナル実は俺やったんやなっていうのを、だからすごい思うんやけど。でも、結局、あれって膝を完全に曲げ切って、で、背中をめちゃくちゃ後ろに倒して、体重をもうものすごいかけた状態から多分行くんだろうなと思うけど、まあ、ジャンプって膝が90度とか股関節90度とか、そっちの方が絶対に飛べるわけやから、どうなんだろうな。あの時は反応速度めっちゃ速くしたかったみたいなところがあるから、やっただけで、しかもバック専門じゃないから、バックのスタート下手だからどうしようかなみたいな感じで、こうしたらまっすぐ行けんじゃねみたいな発想からあれをやったんやけど。まあ俺の場合はその上半身が入って下半身が最後こう蹴り上がるような感じではできたなっては思うんやけど、やっぱりそれは筋力があったからだろうなっても思うし、まあ、もともと飛べるタイプではあるし。まあまあそうね。まず、なんか俺の仮説なんやけど、そのアンナジェットは、アンナのスタートってバックストロークレッジ使わないんよ。そっかそっもうか。はるか上で構えるから、言って、その、まああれ、除火葉とかも、除火葉もうちょっと位置低いけどさ、除火葉とかも後傾でスタートするタイプで、後傾にするメリットっていうのが、言ったら前傾姿勢になると壁がこうあって、頭がこう壁に近づくじゃん。だ近づいたとこから飛ばなきゃいけない。でも後傾にするとこの状態から飛べるから、言ったら、その頭の位置が違う分、体は先に出やすいっていうメリットはあると思うよ。で、まあそのアンナの場合は、足の位置をもう極限まで高く持ってって、体の、それは飛ぶのはさ、90度の方が絶対力入るじゃん。膝の角度も股関節もさ、90度にするのが力入りますよってもう、スクワットした段階でわかるんやから、そっちの方が絶対力は入るとは思うんやけど、
ただ、それを、なんだろう、位置エネルギーでカバーしてるのかなっていうのは。あ、なるほど高ね。さがあるから、うん。そしたら入水した時の速度はさ、位置エネルギー低い人よりも高い人の方があるわけじゃん。だからそんなに脚力がなくても、それでカバーできるのかなっていうのは。でも、あれは懸垂ができるぐらいの筋力があってなせる技なんかな。あそこでキープするわけよね。なんか水俺面的よにりは、も足を出す。なんか姿勢をキープすることよりも、そのなんだろう、肘を全然曲げないじゃん、こうやって。結構伸ばした状態で、こっから離して姿勢つくのが難しいと思う。曲げてたら結構動かしやすいじゃん。肘から動くからさ、肩甲骨もこう上がってくるし。でもなんか伸ばした状態ってやっぱその手が遠いところにあるから、確かにね。だから確組みづからに、いんじゃないかな。まあ、あんなジェットちゃんとそんな、各考察したことがないからあれやけど、まあ、U 字ジェットは適当だったから、U 字ジェッそう。ト。で、あんなジェット出た時にさ、おお、あれやっとったわ、みたいな思ったんや。西九州の子たち、同級生は覚えてるかわからんけど、まあ、一応承認はいるということで。おお、やってたね。ちょっとレーしかスでも、見てみたいわ、U 字ジェット。しかも俺ね、U 字ジェット上バージョンもやったんよ。どういうこと？上からのスタートってこ両と？足グラブスタートで、台の後ろを持って、死ぬほど前傾して、パーンって手を離すっていうのを、一回大会でやって、まあ怒られたよね、先生に。なんだそれ。結構そういうぶっつけ本番っていうか、水泳を楽しんでた的なところあったんよ。まあね、ちょっと話は逸れてしまいましたが、だいぶ逸れていったんだけど、股関節を使っていくのが上も下もスタートっていうところは大事だとは思うけども。まあこれってやっぱりストレッチだったり、股関節を使うために、まあ、体幹の安定とかそういうところをまず改善していくことが一番スタートが上手くなる近道って俺は思うけど。以前動画で説明したヒップヒンジ。お尻をこううまく使って股関節と連動させていく。やっぱコーディネーションが大事だと思うよね。体の連動性がやっぱ大事やと思うから、この股関節が一番最初に動き出すよみたいな感覚がバックのスタートはすごく大事なんじゃないかなと。で、言ったらその上半身だけ、その足は踏ん張った状態を作らなきゃいけないから、どう考えても90度の方が踏ん張れるじゃん。膝を角に曲げることによって、膝がこう先に動いちゃってるのかなっていうのも考えうる。だって体伸ばすとき窮屈な状態で伸ばすの難しいやん。膝が窮屈だから膝を使ってしまってるのかなっていう感じはあるから、まあこの人にとっては結構リスキーな、スタートになってしまってるのかなっていう感じはするから、なんか除火用とかがやってる後傾のスタートの方が足の位置無理にそんな高くせずにやる形の方がいいんじゃないかなっていうふうに僕は思います。で、なるべくそのなんだろう、足も膝の角度が90度に近い形で構えてあげてやってあげる方がいいのかなっていうのは。まあだから無理に上半身を上げなくていいと思う。筋力が足らないんだったら。確かに。なんか自分の飛べる、自分がコントロールできる位置で股関節が動かせるようにコントロールしてあげるっていうのが、まず一番最初に大事なことなんじゃないかなと思います。いや、この方に対しての結論としては、まあ、股関節を動かしてほしくて、で、スタートで無理に上半身を上げずにやるところから、水中で練習するんだったらそういうところかなと思うけど、陸上でやるんだったら段階を踏んで、最初ヒップヒンジ。まあ動画概要欄にまた載せておくんで、それ見てもらえたらと思うんですけど、ヒップヒンジの動き、で、スクワットの動き。で、スクワットした状態からスクワットジャンプをやってあげる。スクワットの姿勢からジャンプする動きを練習してあげる。そしたら股関節からもうおのずと動くようになると思う。座った状態からジャンプするみたいな。なんかそういう陸上で飛ぶ感覚を作ってから水中に入った方が、どう考えてもイメージしやすいんじゃないかなっていうのはあるかな。俺もバックのスタートってそんなに練習してないし、まあ必要ないと思ってるけど、バックの選手的にバックのスタートのドリルってなんかおすすめあったりする？ドリルは上でまず保持できるように、俺結構やるのが体こう持ち上げて、ここでキープする練習とか結構するね。まずそこからなんや。結構お尻を高くまで上げたら、飛ぶ瞬間に下がる選手って結構たくさんいるよ。下がってから飛ぶみたいな。それを防ぐために、俺はそこ結構練習したかな。俺は結構体起こすタイプだからさ。確かに、あり高いよね。位置が高いタイプだから、なんかその練習はしたかな。あとは
なんだろうな、足がこう、落ちちゃう人が多いから、言ったら、離した瞬間に、足を高く上げて、V 字腹筋みたいな感じで、体を V にして、お尻から入水するみたいなのは、結構やってた。飛んだ瞬間に。よく海外選手とかがドリルでやってるかな。なんかそういうその足を跳ね上げるドリルとかは結構自分でもやってたかなっていうのは、学生の頃もよくやってたんじゃないかバックのスタート練習してみよな。う。わからん。あとはその持ち手のところ。俺も現役、その大学生までは横持ってたんよ。でもなんか、ウェイトトレーニング始めて、あれってさ、横で持つと親指引っ掛けるじゃん。だから体の位置は高くなるんだけど、親指引っ掛けると僧帽筋に力が入るから、親指引っ掛けたくない。だからもうやめて、もう俺横持ちにした。上のバーで。いや、そこの正解、未だによう分からんけどさ。なんか日本選手権とか、そのトップの選手の動き見てるときに、親指抜いてサムレスで、こう持ってるから、言ったら、引いたときに僧帽筋、とかじゃなくて、広背筋を優位に使ってるんだろうっていうのは。言ったら、弁当バローみたいな感じ。でも肩をこう、こっちにしたときってさ、上手い人は別にならんやろうけど、肩がこうやって上がるみたいになるから、だから、このグリッ脇プはの方締が、めてる。こうすると、なんか上腕にすごい、に力が入りやすいなって自分の、俺こういうアームカール結構やるけどさ、こう、こっちを鍛えたいから、どっ腕ちかっ優位にてないうると、のかなと思ってて。肩はどっちかっていうと横にする方がニュートラルになるじゃん。こう、内に入らないようにしたいから。だから、横持つのもそれはそれでメリットはあるのかなって。横の方が絶対持ち上げやすいしね、手は。ただなんか、バー押す問題あるじゃん。あんま自分でも押してる感覚はないけど、もう姿勢を作らないとっていう感覚だから、ストリームラインをいかに早く作れるかみたいな。っていうのは結構意識してやってるかな。それこそスクワットジャンプの姿勢で、もうその持ち手の姿勢になってあげて、そっからジャンプするみたいな練習とかは結構陸上でもやったりするかな。持ち手に関してはちょっといろんな意見聞いてみたいから。ただ、俺のやってた感触で言うと、今の方がスタートうまいから、学生の時より。だから、今のスタートが今のところ正解なのかなっていう感じはあるけど、なんか最近お尻をそんな高く上げないのがトレンドになってきてるから、なんかそれもちょっとずつ試していきたいなっていうのは。まあ言うたら上げた分さ、頭が出てくるのが遅くなるじゃん。俺結構前にこう、頭が出ちゃう。だから頭の位置はそんなにこう、寄せすぎないスタートを今ちょっと練習してるけど、難しいよね。やっぱ時代に合わせて上からも下からもやっぱ変わるんやね。多分入水角度とかもあるんだと思うけどね、きっと。まあ直近で言うと、まあ横で竹下と泳いだ時も竹下そんなに体上がってなかったから、昔結構上げてた感じだったけど、最近なんか低くなってる感じがするから、おそ尻れの位置はが。上げられなくなったとかそういう可能性はない。いや、わからんけど、ちょっとそれは今週会うから聞いてみろ。いや、まあ、シンプルにこう引き上げるの結構きつそうだな。なりのスタート結構高かったイメージがそうだなって思って。そこで力みがあったら初動遅くなるんじゃないかとかを勝手に思っとったんやけど。でも、俺これ、ユーマの持論やけど、江戸ユーマ選手ね。僕ら同期なんですけど、上げ切った時に脱力するんよ。で、抜いた状態パッてもう次動けるようにっていうのは、やっぱりユーマも言ってたから、俺も上げたところで脱力するようには意識はしてる。言ったらスタートもさ、上からのスタートも脱力からオンにしないとダメやん。入れっぱなしじゃ絶対ダメだからさ。でも構えるときに形を意識しすぎて固めちゃってる人ってめちゃめちゃ多いと思うよ。確かにね。まあ多分この視聴者さんも、なんかフォームを意識するあまり、その脱力できてないのかなっていう感じも考えられるよね。まあ本当に、まずは見せてもらわんことには、そうね。コメント俺のら予コ想メでンしトで か。まあでもこういうことしたらいいよっていうのは、全然提案はね、たくさん多分できると思うから。了解。なんか練習内容のバリエーションみたいなのは、陸上にしても水中にしてもバリエーションを持ってもらえた方がいいのかなっていうのは。
思います。なんか、答えになったかどうかわからんけど、俺は話しといて、ああ、なるほどなと、自分も勉強になっそうたかそう。ら、まあ、こんな感じでコメントをもらえると。なんか陸上のトレーニングをしっかりやった方がいいと思う、スタートは。だって飛びそ込こめは、る環そう境だね。そんなないじゃん。うん。試合のアップとかさ、レーン借りてとかさ。うんうんやっぱ環境が少ない分、上手い人はそれ以外のところでやってると思うから。まあ普通になんか別にそんなに持ち上げるわけじゃないけど、俺もちっちゃい時って、スイミングとかもさ、別に体持ち上げなくて水の中かもしれないけど、バックのスタートの練習はできるじゃん。なんかそういうのはやってたかな。動きを覚えるみたいなイメージ。回答になったかどうかわかりませんが、もし見てたら、また感想をコメントしてもらえるとありがたいです。はい。僕らは楽しいをモットーにしてるんで、ね、楽しいだけでいいんかって思う人も、ね、もちろんアンチの方もいらっしゃるかなとは思うんですけど、でも、楽しくなかったら、やっぱ続ける理由にはならないし、やっぱそういうのをしっかりね、僕らは発信していきたいなって思ってます。まあ、楽しいの定義は、本当人それぞれで、そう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 。誰かに合わせた楽しいじゃないから。まあ、俺の今の楽しいってやっぱ自分の中でのパフォーマ、満足いくパフォーマンスが出た楽しいや。もうなんかタイム学生の頃のようなみたいな、そんな楽しいは求めてないし、無理だし。自分のできる最高のパフォーマンスができることが楽しいって思うから、周りの声に流されず。そうそう、自分のやるべきことをやって、で、で、試合に楽し、出て楽しんでいけたら。今日はこんな形で、コメントいただいたことに対して回答していきました。まあ、参考になれれば嬉しいなと思います。ぜひ高評価とチャンネル登録もお願いします。徐々に増えてきてるんでね、1万人に向けてやっていきたいですね。また、本当にこうやってね、質問いただけると嬉しいですし、僕らの勉強にもなるんで、ぜひね、わからないことがありましたら、コメント欄の方にどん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 気軽にコメントしていただいて、どんどん皆さんで早くなっていきましょう。いや、間違いない。盛り上げていきましょう。水泳界を。はい。また来週もよろしくお願いします。また次は僕の質問をなんか考えて投稿していくので、それまでになんか来たら変えますし、それまでに来なかったらまた僕の質問で次のコーナーやっていきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。それではまた次そ回れので動画は、でお会いしましょバイバイじゃない。エクスカリボー。う。エグスクリバーお疲れ様でした。お疲れした。